2、30ぐらいあります。この前のは50センチほど。主イエスと二人森を行けば調べを合わせ歌う鳥たち新しい世界を見せてくれる我が主主イエスと森を歩いてゆく日々の糧を心配しない与えられるからましてやあなたは神に愛されてる主イエスと森を歩いてゆく手に手を取って道を行けば行き止まりでも主が枝をあげ新しい小道を開いてくれるでしょう主イエスと森を歩いてゆく主の傍ら歩いてゆく森の小道は私の人生すべてが小鳥のハーモニーのように調べを合わせ進んでゆく道に迷った時はいつも新しい道教えてくれる私の人
saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now